どうも、こんにちは。赤木のさんまということで、上級宅を目指して五段に向かっているという途中です。前回見ていただいてありがとうございます。国士無双を出たその瞬間、その曲に限って、マイクがオフになってたことに気づかなくて、最後の1分くらいで、配信ソフト見たらマイクがオフになってて、ずっと喋りながら売ってたんですが、実際はマイクオフ。声が入ってない。かなり痛い失態。そういう時に限って役満が出る。イーマンとイーソー。翻弄トイトイ、ありえるな。翻弄トイトイありえるぞと。サンマなら大いにありえます。ここは自分の手っていうよりは上のローンを回避したいんで、なんと白馬どうだ。ちょっと現物切ります。おっと、ここでリーチだ。プレイヤーが勝負に行くのか注目。果たして追いつくつも。あっと、上が何マッチってことは、翻弄トイトイくらいは上は大いにありますね。リーチ一発ツモドライオンバネマン。いやー、まあサンマは前回マイクオフだったんで、実際声は入ってなかったんですけど、まあ役満ツモっていうのは50年マージャン売ってる人も何回も上がってる人も慣れっていうものが大もんで、やっぱり嬉しいもんです。上がりたいけどそう簡単に上がれないんで、やっぱり出た時は何回やっても、よっしゃ来たと。また数アンコ？ツモ数、スッタン、リャンシャンテン。まあそんな偶然は起こらないが、お、上がポンポンと。上どんだけポン言えば気が済むの。またさっきと同じパターン。これコンビ打ちじゃないか。上がポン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 やって、私の手を縛って、左がリーチかけてくる。すごい息ぴったりですね。今度はツモ。これは強烈なツモ上がり。親のリーチを蹴りました。本日トン今三蔵数層くらい、スッタンに向けてツモが伸びれば、ドラくらいは叩いていましたけど、普通のメンツナリオだとチートイとか、あんまり面白くない手なんで、チートイに行ってたと思います。プレイヤーは親です。現在のトップは神茶です。ただ、親です。点数へこんでる親です。ここで上がらないと、このコンビに、ハモられます。これは先ほど切ったばかりの牌。ちょっと上 CPU ですけど、まあ継続して打ちます。 YouTube ライブではないんで、普通に対戦相手なんで、プレイヤーこれでリアンシャンテン。 CPU で50くらいつも切りさせれば、向こうももう上がり目ないでしょう。プレイヤーあっという間にリーシャンテンだ。リーチ、CPU 出た時はリーチが効果的です。3人中2人がつかめばいいんで、つもリーピン一発つつも6000オールは1万8000は9000オール。よし、まずはひっくり返して、まだまだ点数稼ぐぞっていう点数です。トラはハク、もうインスタントマンガンですね。ハクをポンして、特に4マでもそうですけど、3マは1人 CPU が出た後にリーチができれば、そこまでたどり着ければ、3人中2人がつかめば上がれるんで、上がれない方が難しい。なんで CPU になったのかわかんないですね。全然諦めるような点差でもないし。まあ、リアルで、電話来たとか、来客あったとか、みんながみんな真面目に売ってるわけではないんで、
飽きたんで、気分、飽きたんで、抜けたとか。スーチーピン引いたらフリーテンなんで赤ウソリーチいいね。リーチリーチドラさん、お、これナイス。三面ちゃんなんで上から出ちゃうでしょって感じですね。あ、スーピンがないのか。E ピンがない、スーピンがない。実際薄いですね。ごめんなさい。ものすごい薄い。うん。リーチ、ドラさん、12000。強烈な上がりです。プレイヤー、まさに絶好調だ。インパチ。ハネマン2連発。サンマは、裏ドラが2枚、3枚、4枚。一気に乗る。これが多いです。多いという自分の仮説を、なんか面白いてきた。全部ポンポン。9万引いてこい、9万引いてこい。まあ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 いい、ちょっと面白くない。本いつもつかないんですけど、ポンダブトンチュンドラさんインパチ。あ、トイトイついて倍満です。ダブトンチュン、トイトイドラさん、ロン、おやばい。電光石火の上がりです。プレイヤー勢いが止まらない。本当に勢いが止まらない。ただまだ2万4000の日本馬は2万6000。まあ、こういう点数、バランスの悪い点数になると左の人もうかつに積もれないっていう縛りができるんで、前回のマイクミス、マイクが入ってないミスの時と一緒だよ。あ、もうこの CPU は完全に諦め CPU ですね。これはもう上抜けたなと。なので戻ってこないんで、まあ、リーチなりツモなりで上を運らせて終了と。プレイヤーあっという間にイーシャンテンだ。まあ、たまには楽な一曲もあっていいと思います。ただ難波が丸々残っているので、左の難2曲、おや、ここにたどり着くとまさかの逆転が少しは可能性あるんで、このトン3曲と上の難1曲で終了させたい。タイヤをドライチ、イーシャン、ただ積もってしまうと上の1500点しかないので、しかも3本場です。3本場ってことは本場だけで1500点です。なのでこれで終了です。今回はきちんとマイク入ってると。前回は一番最後の曲、何3曲ぐらいで、配信ソフトの画面をチラッと見たらマイクオフになってて。え、役満が出た時の反応、リアクション。またはこう、見どころがあった一曲。毎回見どころ作れないのに、見どころできた、できた、よっしゃ、やったぞっていう時のマイクオフミス。こればっかりはまあ、今までも今後もあるんで、気をつけないといけないなぁと。ただ2回打って2回トップで、まずは3段と、だんだん単位が上がりづらくなっていくんで、まあ、まずは5段いって、上級宅の5段以上の3馬と、そこまでまず行きたいと。その行く前に、行く間に100万上がる、面白い展開作る、点数計算覚えてくる、まあ、これを引き続き今まで通り継続していきたいと思います。サンマも見てくれていつもありがとうございます。ぜひ4馬サンマ、MJ、その他ライブ見てもらえると嬉しい限りです。今回もありがとうございました。